発達した雨雲がかかり、県内には昨夜線状降水帯が発生しました。この豪雨で一時道路が冠水し、津幡町や河北市で床下浸水などの被害が出ました。大気の状態は不安定で、明日にかけても土砂災害への警戒が必要です。津幡町の中心部を流れます津幡川なんですが、堤防の高さ 7.2 メートルに対して、今現在、午後10時現在で 5.4 メートルの水位まで来ています。北陸地方には停滞した前線に暖かく湿った空気が流れ込んだ影響で、県内には昨夜線状降水帯が発生しました。各地で激しい雨が降り、河北市では午前11時過ぎまでの24時間に 206.5 ミリと7月の観測史上最大の降水量を記録しました。津幡町では津幡川が一時堤防の高さを超え、道路が冠水しました。田んぼ側の方はもうそろそろこれが続けば、あと1時間もせんうちに多分床上入る。40年ぐらい住んでますけど初めてです。豪雨から一夜明け、被害の状況が分かってきました。こちらの用水があふれ、土砂が住宅街に流れ出しました。一夜明け、住民たちが復旧作業を進めています。県によりますと、午後3時現在で津幡町では住宅4棟が床上浸水し、河北市で住宅46棟が床下浸水するなど、少なくとも70棟に被害が出ています。浸水の被害を受けた住民たちは玄関の泥をかき出すなど後片付けに追われていました。車の本当ドア開けたら水入ってくるみたいな、1階の床のところまでは水来てしまって、リビングとか廊下のところは全部なんか泥とかが入って、雨これで増えてきて、傘とか増えてきたなと思ったら、結構不安で寝れなかったです。これや。こんなところまで水が。これ冷蔵庫みんなひっくり返って、今起こした。土砂災害も発生しています。津幡町庄では裏山が崩れ、住宅の1階部分を突き破り道路を塞ぎました。県内は明日の昼前にかけて激しい雨が降るところがある見込みで、予想される1時間降水量はいずれも多いところで加賀野とともに40ミリとなっています。金沢地方気象台は引き続き土砂災害に警戒するよう呼びかけています。